どうも、おてこ TV の朝日と申します。本日もご視聴よろしくお願いいたします。おてこ TV では日々アクアリウムの動画を配信しておりまして、アクアリウムに興味のある方、ぜひぜひチャンネル登録の方よろしくお願いいたします。そして今映っているこちらの水槽なんですけれども、まあこちらの水槽はね、もういろいろなドラマがありました。いろいろなドラマがあった。もともとはね、この水槽なんですけれども、今、カエルが入っている、はい、テラリウムというか、ボトルテラリウムから、こちらに完全移植して、で、その後に、昨年の5月かな、ろ過を停止してですね、で、停止して、ろ過なしでもいけるのかなと思ったら、意外にいけて、で、しかも、水質が全然悪くならずに、そこからね、まあ半年以上水替えしなくても、大丈夫というような、水槽だったので、まあ通称奇跡の水槽でございます。で、ろ過なし、はい、管理していたんですけれども、やっぱね、汚れが、まあ、溜まったのかな？うん。レイアウト変更をしたら、まあなんとグリーンウォーターになっちゃって、グリーンウォーターになっちゃって、多分汚れがいっぱい溜まってて、で、まあ有機物が溜まったんでしょうね。で、その栄養をもとに、水が、ドミドリになってしまって、で、そっから、しじみね、しじみ100匹、はい、を利用して、浄化したという動画。さらに、そこからもう一回グリーンウォーターになったんで、次はタニシを使って、で、現在、ここまで綺麗になったと。はい。サニシを使ってからも、水替えしてなくて、ここまで綺麗になってるので、いや、さすがですよね。これ、今もろ過ないですからね。で、この透明度。はあ、だから、ゴールデンハニードワーフグラミーが、まあ、糞をするんですけど、その糞がポツンと落ちると。だから、沈殿する。まあ、沈殿するだけでここまで綺麗になるっていうことですよね。うん。まあ、だからまあ、今これね、ゴールデンハニードワーフグラミー3匹なんだけれども、これぐらいの生態の数であれば、まあ、ろ過なしでもいけるという水槽でございます。で、まあ、報告としては、先日上げた動画で、稚魚がね、このゴールデンハニードワーフグラミの稚魚が見つかって隔離水槽に入れてたんだけど、隔離水槽の稚魚はちょっとね、死んでしまったのか逃げたのかわかんないんですけれども、ちょっといなくなってしまいました。うん。でもね、その日のうちにいなくなったんですよ。しかも私が見て3時間ぐらいだったかな。だから死んだっていうより逃げたのかなと思っていたんだけど、ただちょっと他のこの水槽内にもちょっと見つからなくて、でもしかしたら今すごい茂ってるでしょ。パールグラスっていう水草がね、すごい幅利かせちゃって、うん、で今この中にもしかしたらいるかもしれないので、トリミングもできずにね、いるっていう感じなんだけれども、トリミングして切ってね、うん、整えようっていうこともできるんだけど、そういうこともできない感じなので、いやー、参っちゃったねーって感じですね。うん、レイアウト的にはまあ、ちょっとあんまり良くないんだけど、うん、もう少し大きくなって、いるかまだわかんないんだけど、もう少し大きくなってくれば、この親にね、食べられるようなことはないと思うので、まあそしたら、まあトリミングして綺麗にしていこうかなっていう形でございます。だからね、この水槽には本当にいろいろな歴史があって、まあ思い出も深いんですよね。うん。で、まあ、この水槽に関して、まあ、いろいろ考えさせられたこともあったんですけれども、やっぱ一番はね、ろ過ってなんだろうっていうのを考えたんですよね。で、ろ過しなければ、綺麗な水槽にならないっていうふうにずっと思ってたんだけど、まあ、生態数がね、少なければ、ろ過なしでも全然綺麗にできるっていうのを学んだ水槽というのと、あとは、まあ水替えしないっていうことは、その、魚からね、排出されるものを無毒化できるということですよね。水替えしないってことはね。
だから、その、まあ、糞とか尿とかそういったものを全部、バクテリアが分解して、さらには水草がね、その栄養として、使用して、はい、いるということで、このね、水槽1個の中で、まあ、いわゆる自然が出来上がったと、言っても過言ではないのかなっていうふうに、思ってですね。で、昨年1年間立ち上げた水槽の中で一番、はい、水槽ということで、ちょっと選ばさせていただいたんですけれども、ただ水替えしないのと、あと、ろ過なしに関しては、やっぱデメリットもありまして、特に冬、熱帯魚なのであったかい水温にするためにヒーターを入れておりますが、まあ、ヒーターがね、やっぱりね、ろ過がないということは水流がないので、で、ストーブを思い出していただければいいと思うんですけれども、まあ、ファンヒーターだと、まあ、部屋中暖かくなるんだけど、まあ、そういったものじゃなくて、本当に昔、今もあるのかな、昔のストーブというか、その周りしかね、やっぱ温まらないっていうのもあるじゃないですか。で、これ水槽も一緒で、やっぱね、水流がないと、ヒーターの周りしか温まらなかったんですよ。で、やっぱ手入れると、温かいところと冷たいところの差がやっぱあったので、まあ、魚はこう泳ぐじゃないですか。だからそうすると余計に、その水温差が水槽内で起こってしまって、生態に対してはちょっと厳しい環境だったのかなっていうのが、まあちょっと、っていうのを思いましたね。だからまあ、ろ過なしもいいんだけど、熱帯魚に関しては冬はきついぞっていうふうには思いました。まあ、あとは水替えなしに関しては、やっぱり、ろ過なしに限らず、やっぱ底床が汚れる、底砂が汚れるですね。やっぱ沈殿した、堆積物がね、水替えの時に通常は綺麗にする方が多いと思うんだけれども、やっぱ溜まったっきりになるので、そうすると、まあ、長期間溜めたままにしておくと、やっぱ、やっぱり見た目が悪くなるというのはあるので、だからまあ、それはデメリットもあるよっていう、でもやっぱ最大のメリットは手間がかかんないってことですね。足し水だけでね、管理できるっていうのはありますんで、で、やっぱある程度、その循環されていると苔もね、生えにくくなるっていうのもあると思いますので、水草の方がね、その栄養をしっかり吸ってくれるので、苔に回る栄養がないからっていう形で苔も生えにくくなる環境にはなってると思うので、だからまあいろいろね、だからこの水槽は、まあ、勉強したなっていう形ですね。まあ結構ね、その水替えなし、ろ過なしは生態を絞ったりして、縛り、そういった縛りがあるんだけど、だけど、ある程度、コントロールすれば、まあ、綺麗なね、水というか、を維持できるんだなっていうのを勉強した水槽で、ございましたということで、いかがでしたでしょうか。ね、ゴールデンハニードワークグラミの稚魚はね、これからどうなるか正直わかんないんだけど、まあ、いたらいいなぐらい。で、3度目の正直、頼むからいてくれって感じなんだけど、ちょっと難しいな。ゾウリムシ与えてたんだけど、ちょっとその原因かよくわかんないですね。まあ、あとはこの水槽ね、まあ、いろいろ考えさせられたっては言いつつも、見た目もね、ちょっと頑張りたいなっていうふうに思ってたんだけど、今はこんな感じでもう、まあ、ボーボーですよね。ボーボー。だからこれもなんとかしないといけないんだけど、だから今後のね、方向がまだちょっと見えてないんですよね。まあ、本当はな、稚魚がね、育ってくれればいいんだけど、まあ、それがちょっと難しそうなんで、まあ、このままね、ろ過なしで続けるか、まあでもね、もう冬はね、やっぱろ過入れます。水流は作らんとね、ちょっとね、かわいそうだと思うので、だからちょっと、どうい、
風にするかまだ未定なんだけど、ただまあこのテイストはちょっとね、うん、ろかなしかどうしようかな、ね、エアレーションだけっていうのもあるかもしれないんだけど、うん、まあまあでもまたね、新規ってまた新しいチャレンジとかねしていくかもしれないんですけれども、まあいろいろまた考えて、はい、やっていこうかと思っておりますので、よろしくお願いいたしますということで、ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録まだの方、水槽1個取っても歴史がある、はい、今後もねいろいろな、はい、取り組みでこの水槽を管理していきたいと思っております。この朝日のおてこ TV、 よければチャンネル登録よろしくお願いいたします。あと本日の動画良ければグッドボタン、悪ければバッドボタン、あとコメントどんどんお待ちしておりますので、よろしくお願いいたします。ということで、お送りしましたのは私朝日でございました。じゃっ。